こんにちるちる商業 BL レビューサイトちるちる記者のほぐしみと綱吉です。声だけ失礼します。イエーイ。はいですね、本日はスペシャルゲストをお招きしております。はい、はい、こんにちは、限界オタク婦女子と申します。はい、本日はですね、なんと人気 TikToker の限界オタク婦女子さんに来ていただきました。お願いします。めっちゃ嬉しい。本当に嬉しくって、いや本当にありがとうございます。本日はこちらこそ、あのずっとちるちるさんを拝見させていただいてたので、あの今日参加させていただくのがすごく緊張するとのともに楽しみにしておりました。もう私たちもね待ち望んで。限界さん普段はお顔出しされてないということで。あ、そうですね、今回その限界さんはお顔隠してのご出演になります。限界内場で、はい、限界内場でやっていきたいと思います。ですね、で本日限界さんをお迎えして行う企画はこちらです。はい、限界さんの壁に刺さった BL10 選。はい、で限界さん普段から結構 BL はお読みになられるとのことで。そうなんです。そうですよね、毎月もう湯水のようにお金新刊たちを送ってます。はい、そうですね、なのでもうたくさん今まで BL を読まれてきてると思うんですけれども、その中でも特に今回は限界さんの壁に刺さったものですね、10冊選んでいただきました。で今回紹介順なんですけれども、こちらのですね、この限界さんの、読後の感想を表した顔文字を10個用意していただきまして、このパネルをですね、私ちょっとどの作品がどれかまだ分かってないので、ちょっと気になったものからこう選んでちょっと紹介していきたいなと思います。はい、じゃあそれでは早速やっていきましょう。はい、じゃあまず早速1作品目なんですけれども、どうしようかな。どうしようかな。どれもね、めちゃくちゃ気になりますよね。そうですね、でも結構笑顔率高いですね。でもちょっと1個目はじゃあこの8番のめっちゃあの歯を出して笑ってるやつにしようかなと思います。歯を出して笑ってる。はい。はい、お願いします。こちらの作品は、はい、8番はじゃん、一ノ瀬ゆうま先生の神様なんて信じない僕らのエデンです。おー、これにっこり笑顔なんですね。すごいにっこり笑顔なんです。にっこり笑顔。絵文字もどれ選ぶかすごく迷ったんですけど、はいはいはい、個人的にはあの見ていてすごい微笑ましくなるようなあの作品なので、にっこり笑顔にしました。あ、そうなんですね、はい、なんか結構でもあれですよね、徐々にこうオメガ星あのアルファ星に目覚めていって。そうなんです。すごいですよね、なんかこ うヒートを知らない人たちがあの初めて読んだ時に、まあ、今ではまあよあのいろいろな作品が出ているオメガバースなんですけど、うんうん、あのそれの一番最初の始まりを描いたっていうのが、いやすごい作品だなと思って、すごく考えさせられるし、あとそれをまずその BL でやっぱり作ろうというふうになったのが一ノ瀬先生がすごいなっていうふうに思ったところで、あのまずの設定の段階で読んでいて、あの素晴らしい作品だなと思って、もうちょっと私は10選に選ばさせていただきました。そうですよね、なんか、はい、あのオメガバースでなんかオメガバースの世界ってもうオメガバースがあることから普通に私たち考えちゃってだから、私もこれ読んだ時なんで今まで気づかなかったんだろうと思ってそうなんです、気づきが、新たな気づきがありました。本当にで、あのこの2人のあの関係性もすごく好きで、あの社会人とかそういう、うん、あのまあ大人ではなくて、うん、まだまだ未熟なその高校生っていうところが、ね、あの題材になっているところがまたいいなってすごくもう刺さって、もうなんかあのまあベッドシーンとかもすごく綺麗なんですけど、うん、もう漫画自体のイラストが本当に綺麗で、うん、もうなんか読んでいて私はもう個人的にすごく好きな作品だなと思います。そうですよね、なんかこう目を引くような1ページぶち抜きで結構こうバンって出てくる絵が多くてすごいこう引き込まれちゃいましたね。なんか私特にあれでした、あのアルファ星に気づいた高井くんが結構なんかこう過去がいろいろフラッシュバックしたりなんだりしてうわーってなってるシーンとか、なんかあれですよね、対比がすごい効いてて、すごいわかります。
特にその高井くんが単純な高校生とかではなくて、まあ、きちんともともとアルファ的な要素を持っているがゆえに自分なりの悩みとか、あとそのアルファに目覚めた時の葛藤みたいなところがすごく細かく書かれてて、なんか身体能力が高くなるとか目が良くなるとか、なんかそういうところもすごい細かく書かれてて、なんかバックグラウンド的なところが一ノ瀬先生がすごく書き込まれているのがすごく特徴的だなというふうに思いました。ありがとうございます。これをじゃあこのニコニコの笑顔で、ニコニコの笑顔でやるのどうかなって思ったんですけど、はい、今見ててなこういう顔になりながら読んでました。結果的にこういう顔になりました。はい、じゃあ次なんですけど、ちょっとこのハッピーでちょっと手がギュッてしてるところに行きたいと思います。はい、6番をお願いします。あ、はい、じゃあはい、お願いします。ちゃん、6番はこちらです。はい、25時赤坂でです。夏野ひろこ先生の作品になります。これはもう名作の名作の中の名作ですね。これはもうあれですか、もう攻めも受けもまとめて抱きしめたいの。あ、そうですですか。どの辺がこう壁に刺さったポイントというか、何ですか。私どちらかというと、うん、その攻めと受けがあんまり対等じゃないものとかが好きだったんですけど、なんですけど25時赤坂では結構両肩思いというか、どっちもお互いのことを思っているけど、まあ、すれ違うシーンとかもあってみたいなところが、すごくなんか他の作品で私が燃えたところとはまた違うツボを突かれてしまいまして、すごくそこが好きだなっていうふうに思ったのと、まずは絵が美麗すぎる、はいはい本当にそうですよね。もうなんか一個映画を見てるかのような、でもう登場人物もこう生き生きとしていてすごいですよね。1ページ1ページもう額縁に飾って置いておきたいぐらいの綺麗さで、こんな綺麗な BL があるんだって私はもうまず感動しました。お話の展開もねすごい素敵ですよね。なんか劇中劇を通して現実の中もどんどん深まっていくっていうのはすごいですよね。でなんかゆきくんがやっぱちょっとこう生意気というか、ぐいぐいいけるからっていうのはいいですよね。俳優芸能界みたいな、はい、それだけでもだいぶ美味しいじゃないですか。そうですね、2人とも顔がまず良いっていう、それを夏目ひろこ先生の絵でっていう。そうなんです。あと途中でもう帯に魔男って書かれちゃってるんですけど、山瀬くん、はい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 、山瀬くんがすごく個人的にはこういうので描かれる魔男っていうようなものとはまたちょっと違うじゃないですか。そうですね。そう、なんか一瞬すっごい嫌なやつなのかなって思いきや、むちゃむちゃいいやつだったみたいなところとか、うん、いいやつだし自分の気持ちにすらあんまり気づいてないところが、そうなんですよ、なかなか可愛いですよね彼も。そうなんです。その話の運ばせ方がすごく上手くて、あ、もう大好きな作品だなと思います。ありがとうございます。はい、あ、じゃあ次の作品なんですけれども、ちょっと今までちょっとハッピーが続いたので5番のこのうわーの顔文字にいきたいと思います。それではお願いします。はい、じゃん、5番はこちらです。はい、野原愛子先生の横水犬めくる夜でございます。これもう表紙から結構意味深な感じですよね。意味深ですね、はい、まず三角関係なんですよ。でなおかつこの受け2人で、まあ、攻め1人なんですけど、うん、受けがもうどっちも病んでてもうこのくらい重い作品なんですけど、そうですね、私のもう性癖にもうビビッときたずっと好きな作品です。そうですね、これで結構限界さん金髪のヤンキー受けのこう扉を開かれたとか開かれてないとかそうなんです。ここに出てくる菊池くんっていう、はい、この金髪の男の子がいるんですけど、はいはい、もうこの子が受けで、もう本当に自分の意思とか何もなくて、うん、まあ、攻めだったり、まあ、他の人たちに自分の人生をすぐに預けちゃうみたいな感じの子なんですけど、この金髪でそういうちょっと
ちょっとなんていうんですかね、弱いところがある、うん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 、あの男の子がもう本当にこの作品を通じて大好きになっちゃって、もう最近はそういう作品ばっかりやってます、うんうん、そうなんですよね。なんか考えることがなんか苦手だから、こうなんか物を買ってあげることでしかなんか気持ちを表せないみたいな描写もあって、なんかそういうところが結構痛々しいんですけど、すごいこうけなげで可愛いですよね。金髪ヤンキーとすごい合う属性っていうか勝手に思いました。そうですよね。でなんか結構ルートがなんか分岐な感じがしはすごいして、なんかその受け二人どっちを選ぶかでなんか光に行くのか闇に行くのかが結構展開が読めないところもすごいあるなと思いましたね。そうなんですよね。この5巻今あるんですけど、はい、その1巻2巻3巻で結構ルートが全然違うじゃないですか。そうですね。うん、であの特に私が好きなのがあの3巻のところなんですけど、はい、うん、あの3巻のところでこの、まあ、三角関係をいろいろ続けてきた中で最終的にその菊池と両思いになるっていうところがあるんですけど、はいはい、で、まあ、3巻の、まあ、前半で、うん、あ菊池と両思いになったんだねからの、はい、ああそうですねっていうシーンがあって、はい、でうわこんな一巻でこんな感情セットコースターことあるんだって思って、そうなんですよね。なんかちょっと光の方に行ったと思ったら闇が押し寄せてきて、闇でも闇に染まりきらず、どうずっとちょっとこう炎暗いところをさまよってる感じが続いていって、 でもラストは結構本当感動的というか、そうですね、はい、でそこが野原愛子先生のすごいところだなと思って、こんなにも三角関係って多分描写自体がすごく難しいと思うのに、うんうん、最終的にあの結末に持っていくっていうところがすごい物語の運び方がお上手だなと思って、そこも大好きなところで そうです。最近もうこの金髪のヤンキーじゃないんですけどチンピラ受けみたいなのが好きすぎて、最近のチャット GPT、はいはい、チャット GPT で金髪チンピラ受け BL ずっと調べててずっと聞いてるんですけど、はいはいはい、あの架空のものしか教えてくれないんですよ。あ創作しちゃうんですね。そうなんです、はい、だからあのちょっとそろそろ実物ものを教えてほしいなってところがあるんですけど今回はそうですね、こちらのグッズもお持ちいただいて、そうなんです。そうまずはぬいがかわいい、めちゃめちゃかわいい、かわいいです、かわいい、めちゃめちゃかわいい。ぬいぐるみちゃんはもともとこのついてる形なんですか。あそうなんです。いいですね、かわいい、めちゃめちゃこの菊池くんの着ぐるみがすっごいヒョウ柄でギャルなのがすごいいいですよねなんかわかりますよね、わかりますよね、着てますよね絶対めっちゃかわいいって思って、野原愛子先生のすごいなというふうに思うのが、普通、はい、アクリルスタンドとかだと、うんうん、あのちょっとなんていうんですかね、あのおしゃれな感じの服装のものとかが多いと思うんですけど、はいはいはい、この横犬で出されたアクスタが菊池くんと須藤さんの女装のアクスタでも地雷系女子になってる2人のアクスタっていうので、はい、すっごい可愛いんです。すいませんちょっと見せてしまうんですけど、全然全然こんな感じで、きついですねめちゃなかなかあの BL 作品で女装で、うん、女装のアクスタってなかなか出ないないですよね。そんなものを持ってきていただいて、かわいい、しかもがっつり女装のやつでかわいい、めちゃめちゃ可愛くて足めっちゃ見えますね。足がもうありがとう、太ももを見せてくださってありがとうっていう感じで本当に感謝、大感謝です。素敵です、すいません私のこんな白愛が伝わってきてもう貴重なものをお持ちいただいてありがとうございます。皆さんも横犬読んでください全然ぜひぜひ全5巻ありますので読んでください、読んでみてください。はい、じゃあ続いてはですねこの2番に行かせていただこうかなと思います。天使の大文字ですね、はい、じゃあお願いします、はい、2番はこちらです。じゃん、はい、オゲレツ田中先生のエスケープジャーニーです。わーい、これは綱吉さんも大好き、ね、最高です
よね。ちょっとよかったら壁に刺さったそうですね、聞きしたいです。まず私これ自分の中の BL 史が、うん、まあ、波が何回かあるんですけど、はいはいはい、その中で一つの転換期になったBL なんですよ。結構それまでは、うん、もうちょっとの二次創作よりのゴテゴテな BL を多く読んでたんですけど、このエスケープジャーニーを読んだ時に、えっこんなリアルな BL が世の中にあるんだって思って、わかります。で感動しちゃって、うん、もともと BL 読んでた時はもう萌えっていう感じで読んでたんですけど、はい、エスケープジャーニーって何がすごいかって、そういう同性愛的な部分の葛藤だったり、うん、周りの人との関わり方とか、うん、そういうところがこの3巻にわたってすごく細かく書かれていて、うんうんうん、私それを今まで読んだことがなかったんですよ、これを読む前まではあんまり、はいはい、なので、あ、こんなドラマチックな人間心理をすごく巧みに書かれてる作品があるんだって感動したのが、うんうん、もうこのエスケープジャーニーになります。そうなんですね。キャンパスライフの中で青春っぽいのかなと思いきや、そうなんです、リアルなここ言うみたいなとこまで行きますよね。そうですね、巻を追うごとに結構周りの登場人物のこう抱えてるものだったりとか、そうですね、まあ、家族環境とかも明らかになっていって、で本当深みがどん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 増していく作品でしたよね。そうですね、途中で家族へのカミングアウトみたいなところとかもあって、はいはいはい、もうそことか本当になんていうんですかね、リアルさというか、うん、もうどうしようって、もうこっちがドキドキしちゃうみたいな感もありますよ ね、 そうですね、幸せになってほしいけど、そうなんです、大丈夫かなっていう、もうこのドキドキ感がすごくあるんですけど、はいはい、これを読んだ時にちょうど私も学生だったので、なんかその大学とか、まあ、他の授業とかの様子とかも一緒になんか重ね合わせて見たりしちゃって、はいはいはい、ちょっともう大感動してもう号泣しちゃいました。これはエスケープジャーニー神でした、ね、そうですね。でちなみにウィレス田中先生のこの前個展があって行ったんですけど、その時に売られてたアクキーがこの2人がタキシード服を2人とも着て、しましろの着てるやつが発売されてて、感動しすぎて、白のタキシードってそれはもうじゃないですか。そうなんですね、しかもこの2人がタキシード着るのって結構重いですよね。そうですよね、こうもう光の速さで買います。気づいたらカゴの中に入ってました。女の子の描写も結構、うん、きちんと書かれてるのがすごいなと思って、なんていうんですかね、片思いしてるふみちゃんっていう女の子がいるんですけど、うんうん、その子がちゃんと理解をしつつ二人の背中を押してあげるっていう描写がきちんと書かれてて、うんうん、ちょっとサブキャラっていうところにもすごく丁寧な描写があるのがすごい印象的だなと思いました。わかります。なんか1巻でその女の子が出てきた時の印象と3巻読んだ時の印象がまた変わるっていうか、うんうん、そうなんです、そうなんです。サブキャラたちもね、みんな好きになっちゃうんですよね。そうです、ね、ゲレ田中先生は結構やり部とかが有名なんですけど、うん、こういう人間描写的なところがすごいなと思いますね、うんうんうん、やっぱり。はい、じゃあ続いて5作品目なんですけれども、次はじゃあこの一番ニコニコのしてる一番のやつに行きたいなと思います。平和そうな、平和そうな、はい、お願いします。一番はこちらです。キーカンナ先生のエトランゼシリーズでーす。これは結構納得のニコニコですね。この顔になりました、読んだ後。本当にもうエトランゼシリーズはもうバイブルですよね。あ、そうですね。もうもう切っても切り離せないすごい作品だと思います。はい、描写がなんていうんですかね、その登場人物たちと一緒に私たちも年を取っていってる感覚があるのがすごい特徴的だなと思ってて、このミオとシュンくんがずっと沖縄とかにいるんじゃなくて、途中で実家のシュンくんの実家の北海道に行ったりとか、その北海道に住んでる、まあ、家族とミオくんの絡みとかもあったりするのと、あと
その弟たちのあの絡みとかがあったりするのがすごい、なんて時系列がすごく私たちと一緒に、ね、成長してる感じがすごく良くて面白いなと思ったのと、なんか何気ない日常の中にこう存在している BL みたいな感じがすごいですよね。で他の登場人物たちもこう何かしらのこう弱さをだったりとか、人に言えないところを抱えながらもみんなでこう助け合って生きていくところとかもなんかね、前向き描写があって、みんな何かしら抱えてますよね。ね、お父さんお母さんも抱えてますからね。そうなんですよ。嫌いになるキャラがいないっていうか、みんな好きになっちゃうと応援したい、幸せになってくれっていうように思いながらずっと読んでました。そうなんですよ。まあ、ちょっとしたそういう同性愛的な部分への偏見に対して の、あの考えとか、その美桜と俊がどう生きていくのかみたいなところとかもちゃんと細かく書かれてて、すごい作品だなっていうか、もう語彙力がなくて申し訳ないですなんか特にお気に入りの巻とかお話とかってあったりしますか？私がすごく好きなのが、はい、美桜くんの描写ってなんか意外とないなと思ってたんですけど、この2巻のところでこのふみくんが、ふみくんと家族っていうか養子になった後に、ここでみおくんが自分の孤独さを表すシーンの後に、このふみくんとしゅんくんたちが、カニ食うから市場行く、市場行くぞっていう風に言うところがすごい、なんていうんですかね、あのもう家族になったんだなって、この2人がもう恋人とかではなくて、多分生涯を一生に共にする家族になったんだなって個人的に思って、すごい感動しちゃいました。確かに、いやいいですよね。なんかふみくんがこう幼かった頃のわちゃわちゃ感もいいですし、結構最新感のこう思春期に突入したふみくんとまた形が変わりながらも家族が続いていって、家族じゃないとやらないような感じなぐらい、結構こずき合ったりとかあるじゃないですか。絶対こずれるだろうみたいなことを簡単にできちゃうから本当に家族なんだなって、いろんな面でも思いますよね。そうですね。あと本当に美しいですよね、その景色もそうですし、あと書き込みすごくて、でもなんかこう生活感あふれる、結構こうごちゃごちゃしたこう雑多な感じとかもなんか細かいなと思って、すごい芸が細かくて見ちゃいますよね。なんかちょっとした描写でこの2人の趣味とか好きな食べ物とかが結構わかりますもんね。そうですね、すごい。あともう映画がすごく個人的に良くて、あトランスシリーズの映画がもう、いや良かったですよね。本当になんかあれを映画館で見ていいのだろうかっていう風になったじゃないですか。ひたすらに綺麗だったのと、あとなんかそういうシーンとかも結構あったけど、それを、ま、美しくて、キーカンナ先生の作品が映像になったらこんな綺麗なんだって感動した。神の映像化で、こちらまだ連載続いてる作品ですので、今後もちょっと注目していきたいなと思いますね。もう多分もうこの2人がおじいちゃんになるまではずっと見てたいです本当にですね。もうゆっくりゆっくり人間ドラマずっと見ていきたいなと思います。はい、じゃあ続いてはですね、この岩猿をちょっといきたいなと思います。はい、じゃあお願いします。はい、10番の岩猿はじゃん、神戸先生の第一倉庫にてです。わこれは言わざるですね、確かにこちらあれですよね、表題作の第一倉庫にての他にこう何作品か入った短編集かなと思うんですけれども、そうですね限界さん的にはどのお話がとかこれがとかありますかね。基本的にはもう全部好きなんですけど、その中でも一番好きなのがですね、こちらの夢子になりたいっていう、はいはいはい、2個目の短編集が、はい、好きなんですけど、双子の兄弟の、はい、まあ、お兄ちゃんと妹がいるんですけど、顔は全く一緒なんですけど、その子たち、その男の、なんていうんですかね、兄弟のお兄ちゃんの方が、まあ、ちょっと好きな男の子がいてみたいな感じのことを短編で書いているものがあるんですけど、神戸先生の作品、私あんまり存じてなかったんですけど、その読んだ時にまず絵が
ごい綺麗でもうびっくりしちゃって、本当にこんな綺麗な作品描かれる人がいるんだ、吸い込まれそうな透明感がありますし、そうでした。しかもこれデビューコミックスなんですよね。すごいですよね。なんか夢子の話とかも結構その瞳越しに違う男の子を見てる、あ違う女の子の方を見てるんじゃないかと思いきやのみたいな、思いきやのっていうところが結構最後まで読んでもうわこれどっちなんだろうと思って、もう一回最初から読みたくなるようなお話がどれも入って、特に第一倉庫にてもなんかそんな感じ、表題作の第一倉庫にても、そあの第一倉庫にてでこのちょっと猿の隠したものにしたんですけど、あの体育館の倉庫の中で、まあ、繰り広げられる、まあ、いろいろなことを短編で書かれてるんですけど、なんて言うんですかね、ちょっとどんでん返しがその短編の中であったりとか、ね、ちょっとドワッてしました。そうですね。そのほの暗さの中に、うんうん、あのきちんと美麗さとか、うんうん、あとそのキュンとするところとかを入れ込んでいるのがすごく好きで、短編集ってなかなか、うん、あの1話で終わっちゃうからもどかしくなっちゃうんですけど、この作品はもう全部もう短話すべてすごく面白くて好きな作品です、うんうん、はい、じゃあ続いてはですね、私地味にこの顔文字一番気にお気に入りだったんですけど、4番に行きたいと思います。この口笛のような、はい、口をすぼめている口ですね。お願いします。はい、4番はこちらです。じゃん、中村澄子先生の同級生です。わーい、これはこの顔文字はどういう、あの二人早くキスしろの両思いになってキスしてくれの顔です。あこれ口笛じゃなくてキスしろ顔だったんですか。そうですそうです。いやこれは本当にもう商業 BL 界のもう金字塔というか、金字塔ですね、もうすごいですよね。これ多分読んでない腐女子はいない。そうですね、みんな何らかの形で多分通ってきてると思うんですけど、もう青春のこう甘酸っぱさをこれでもかというぐらいキュッてした感じの作品ですよね。もう果汁がもう滴ってますよね。この探索では、まあ、あの2人がのくっつくっていうところが基本的に描かれてるんですけど、 それ以降の卒業生とか、はいはいはい、あと OB とか、うん、あとブランクとかで、うんうんうん、これもこの2人が最終的にどうなるかっていうところがもう本当に丁寧に描かれてて、そうですね、もうありがとうございます。ね、本当に一見するとなんかあんまりこう愛入れなさそうな2人ですけど、この2人の間にはなんかまあもちろんすれ違いだったりとか結構こう揉めたりとかはあるんですけど、基本的には結構こう平和にじゃないですけどあったかいお話が続いてきますよね。そうですね、私の好きなあの傾向とはちょっとずれてはいるんですけど、もうずっと見てたいなって思います、2人のことを。そう、なんかどこの、はい、特にこのお話が一番好きだったりとか好きな感だったりとかはありますか。そうですね、めちゃめちゃ迷いますね。個人的にはなんですけど、はい、最後 のブランクで、はいはいはい、またまた2人が結婚するんですよ。あ結婚するんですけど、はい、まあ、そこの描写も本当にすごい素晴らしくて好きなんですけど、うん、あの私がなんあの個人的に感動したのが、あの先生のまた個展があったんですけど、その前にクラウドファンディングをされていたんですね、うん、でそこのクラウドファンディングで支援すると2人の結婚式の招待状が届くんです、はい、エモい、すごい。ではい、それが届いた瞬間に、あこの二人は実在してたんだって個人的に思ってそうですよね、結構そうお話の中でも実際にと、ね、あの存在する大学が出てきたりとか、ね、地名も出てくるので本当に臨場感を持って楽しめて、まあ、でも結構先生が結構グイグイ絡んでくる展開がなかなか、あそこまで先生来るんだってのは良かったですね。なんか大人もなんか真剣に恋してるんだなみたいなのを見れたりとか。なんかあの
昔読んだ、はい、あの同級生の感想と、うん、大人になってからというか少し、はいはいはい、あの自分が成長してから読んでみると、うんうん、結構あの感想違くなりませんか。そうですね、確かに先生に対してすごい感情移入しちゃうところがあったりとか、うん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 、なんか私も自分が学生の頃読んでた時はなんか入ってくんなしぐらいに思ったんですけど、なんか今こうやって見るとちょっとね見方変わりますよね。そうですね、そうなんか大人だってこんだけ綺麗な恋していいじゃんみたいな気になりましたね。え、なんかあと映画もありましたよ。あ、そうですね、見に行かれたって。そうなんですよ、この前、はい、名古屋で、はい、あの上映やってたんですけど、そうなんですね、もうどうしても見たくて、はいはい、新幹線乗って見に行きました。それだけの、それだけのため、同級生遠征を。そうなんです、私実は当時見まして、公開された時に映画から入ったんですけど。あ、そうなんですね、はい、あのこの原作のタッチがすごい良さがそのままに生かされててすごいなったなと。こんな綺麗に作品ができるんだって感動しますよね。そうですよね、なんかちょっと幻想的な感じもあって、なんか儚さも線の細さだったりとかがすごいもう生かされて素敵な映画だったので、うん、ぜひこれも同級生自体は一巻なんですけど、まず続きがどんどんありますので、卒業生とかある感じでシリーズが出てるので、うん、映画と合わせてぜひぜひ楽しんでみてください。はい、じゃあ続いてですね、続いてはちょっとこの号泣にいきたいなと思います。ではお願いします。はい、7番の号泣は風と木の歌です。うわー、もうこれはもう始まりのショーといっても、そうですね、アダムとイブみたいなもんですねそうですよね、ビール一種のアダムとイブだと思うんですけれどもこちらはいつ頃お読みになられたとかあるんですか。これがですね、はい、あの私を BL の沼というか、はい、BL に引きずり込んだ作品あ、そうなんですねなっています。はいはい、というのもですね、これ読んだのが小学3年生とかそのくらいに読んだんですが、はいはいはい、あのまあ、あの公民館とか遊ぶじゃないですか小学生とかって、はい、であの私公民館に置いてある本を読むのがすごく好きで、はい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 、手塚治虫先生とかのブラックジャックとか、うんうんうん、そういう石ノ森章太郎先生とか、はいろいろ、はい、読んでたんですけど、それと一緒の棚にこうやって置いてあるんですよ、はい、それと機能とかあ、そうなんですね。でこれ文庫本で置かれていて、はい、で、あ、なんかこんな風と木の歌っていう漫画もあるんだって思って、はい、小学生の私はそれを読んだんですけど、はいはい、一巻こうやって開いて読むと、はい、まず主人公の男の子が、はい、男の子と肌、男性と肌の変化が始まるんですね。どういうこと刺激が刺激ですよね待って どういうことなんだろうって思って、はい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 、そこからあの家のパソコンとかで、はいはい、調べてあのこの風と木の歌、はい、あの意味というか、はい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 、調べて、はい、こういうの BL というものがあるんだっていうふうに知った初めての作品出会いの出会いの作品になります。そうなんですね、原点ですね。じゃあ前回ファンのそうなんです。そもそも BL 自体の原点でもあるじゃないですか。そうですね、原点というか結構もう古の、うんうん、そうなんです。だからもう私の原点でもありも BL 界の原点でもあるっていうようなみんなここに帰るんですよ。そうですね、散っていった BL オタクたちみんなこう最後ここにいやでも衝撃ですよね、小学校3年生の時に。そしてこれのストーリーがむちゃむちゃ重いじゃないですか。そうですね、うん、あの小学3年生には、はい、あの理解しきれなかったところとかも結構あって、うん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 、その後に中学生とか高校生でもう一回読み返して、はいはいはい、大号泣ですね、そこで。なんでこの絵文字が。なるほど。もう読者が望んでいない方向性にも進める、もう、天才ですね。じゃあちょっとこう、バッドエンドというか、ダークな世界観を限界さんが好まれるようになったきっかけでもあったりするんですかね。あるかもしれないです。もう多分これで、あの、種をまかれましたね。種がそうこうやってポーポーポーって種を刈れてそれがすくすくとそうで今発芽して化け物になってます
なんだそんなもう立派に立派に成長されてる私が言うのも立派に成長こんなに大きく育ちました限界オタク女子として、まあ、なんかお気に入りの缶だったりとかお話シーンはありますか。私あのやっぱりさっきのよこす犬とかでも話したんですけど、はい、それちょっとかわいそうなシーンがすごく性癖に来てしまうタイプなので、はいはいはい、そのどんどんラストになるにつれて本当にそのジルベールというあの、まあ、主人公のうちの一人がどんどん転落していってしまうというところが出るんですけど、はいはいはい、そこの中でもそのジルベールが最後もうあのセルジュの知らないシーン知らないところで馬車に引かれて亡くなってしまうっていうところが本当にもう悲しくて泣けるんですけど、あ、好きだなって個人的には思ってしまう自分がいて、そこで好きだなって思うのがもう何かが開かれた扉が開かれてしまいましたね。あ、そうなんですね。このメリパーじゃないんですけど、はいはいはい、の2人にしか分からない世界観みたいなのがすごく好きで、うん、のあ周りの人たちはもうやめろよとか、はいはいはい、そのこんな関係をもう続けるなとか、うん、そういうふうにアドバイスをしてくれるんですけど、まあ、でも2人は2人だけにしか分からないことがあるっていうこの部外者が立ち入られない空間っていうのがある関係性がすごい好きですね。なんか暗いなって最初は思いかけたんですけど、美しいことが行われてるからなんか光もあるように感じて、すごいこの作品にしかない魅力で、なんか最近もたくさんの作品出てますけど風と木の歌っぽいものがあるかって言われたらないんじゃないですか。そうですね、それがすごいな、ね、唯一無二な感じが。何年前ですっけ、もう本当にそうですよね、めちゃくちゃ前ですよね。そうですよね。え、生まれてますかね。あ、みんな生まれてみんなどうだろう生まれてない、生まれてないと思います。な、生まれてないですね。生まれてない、生まれてない時にこれがまずあって、であの多分少女漫画の雑誌に掲載されてたんですよ、これが。それ多分当時の少女たちどう当時の少女ちょっと心配しそうですよね。新しい扉をもう開きに開いてしまった作品なんじゃないかなと思って、いろんな人の BL のドアをそうもう取り開けてしまった夢を受けてその一人となったなりましたじゃあこれからのビールオタクにもずっと読み継がれてほしい作品ですよね。ぜひぜひちょっと見てほしいですね。じゃあちょっとこの3番と9番という結構両極端なのが残ったんですけど、ちょっと最後はやっぱなんかあのいい感じで終わりたいので、ちょっとここでちょっと修羅の道3番を鬼を行きたいと思います。お願いします。はい、3番の鬼はこちらです。じゃん、原田先生の夜と朝の歌です。わーい、鬼なんですか。でもちょっと納得ですね。展開途中だいぶ鬼畜な展開が、ね、の鬼ですか。の鬼です。鬼畜の木の鬼です。なるほどこれそうですよね。なんか攻めが結構やんちゃでなんかこうオラオラしてたと思ったらのですよね。たらの分からせがあって、まあ、途中でちょっと浅い、はい、あの攻めの浅市君に対して読者も結構お前何やってんだよみたいなところがあるじゃないですか。す、ね、それを、はい、あのしおりちゃんのお兄ちゃん の、はい、あのいおりさんが分からせて、はい、あげるシーンがそうですよ、ね、ちょっとあの痛々しいながらも、はい、ちょっとスカッとしてしまう自分がいて、あのこの夜に対しての浅市の、はい、あの考え方というか、はいはい、接し方をちゃんと矯正してくれて、伊織さんありがとうございます。ありがとうございますと個人的には思います。なんか結構原田先生の作品ってこう攻めだったりとか、なんかこう強気に出ていたキャラがひっくり返されるって話多いなと思うんですけど、ひっくり返された後の今回の朝市くんのちょ怯えた顔とかも結構癖ですね。癖ですよね。あれは癖ですね。癖ですよね。めちゃめちゃ癖ですあのうずくまって、はい、あの夜があの迎えに来た時に、はいはいはい、あの泣いてるシーンとか、あのうわ癖だって思う。すごいですよね。添い寝しなきゃ寝れなくなっちゃう。兄濁点つけちゃった
も今までなんかこうイキリじゃないですけど威張り散らしてた相手に守られるようになってしまった朝市くんのこう気持ちとか、でもなんかその惨めさすらも愛おしさが結構、ね、ちょっと近いところあるんじゃないですか。結構シンパシーありますよね。今ちょっと感じてますね。でもなんかそこを全部こう包み込む夜のこうなんかビッグラブが、はい、愛情がすごいですよね。僕はその出来合いっぷりが好きでした。あ、夜のそう、はいはいはい、この朝市が自分ではその夜のことを手なずけてるっていうふうに思ってるんですけど、うんね、実は夜がもう全てを包括して朝市のもう嫌なところとか未熟なところとかも全部含めて愛してあげてるっていうところに朝市は気づいてないっていうのが、あ、そうですね、好きですね。からのこのタイトルですよね。そうですね、タイトルもちょっとすごい憎かったですよね。いやー本当にもうなんかもうギュッて入ってますよね。ここにあるカラーレシピとかは結構上下感で、はいはいはい、結構こちらも重いじゃないですか。そうですね、そうですね。それよかはちょっとコミカル的なところとかもあったりして読みやすいかなと思うんですが、途中で分からせシーンが結構、そうですね、この鬼の所業が鬼の所業の部分が結構ちょっと鬼畜なところとかも、そうそうですね、私はすごい好きなんですけど、すごいことしてますよ、ね、よかったです。そうですね、いやもう朝市くんのこのちょっとこれもちょっと金髪のチンピラミというかちょっとおバカな感じがあって、ね、あって、はい、そこが分からせられてるのがすっごい、はい、いいです ね、 ですね。ドラマ CD 好きなんですよ。あ、そうなんですね。割り込んちゃってドラマ CD 朝市くんが松岡弥生さんで、ギが佐藤拓也さんなんですよ。おー、そうなんですね。とんでもない、とんでもない、今アニメート通販を見たら在庫はもうないです。ないんですか。ないんですか。ないんだ。皆さんも家に持ってるんでしょうね、きっと。あ、ぜひちょっとこれを機にね、もう一度読まれた方ももう一度読み返してほしい、うん、本当に名作ですね。はい、あのアンコールの、あ、これ2巻目、はい、2巻のアンコールの方もすごく良くて、はいはいはい、こっちはすごいちょっと甘々要素が増えてて、はいはいはい、そっちもぜひ読んでみてください。ぜひぜひ。はい、では最後のこちらですね、9番のもう目がハートマークの、これはラブラブなのでしょうか、はい、お願いします。はい、9番のビッグラブなのはこちらです。ここ愛子先生の秋山くんです。あ、はい、ちなみにこの作品は私が一番人生で一番好きな BL です。おそうなんですね。そうなんです、はい、人生で一番、人生で一番レベルでもう本当大好きな、いやビッグラブですね。なんかこうここが良かっただったりとかいろいろこう話いただきたいなと思います。そうですね、はい、私もともと横犬だったり、うんうん、ちょっとドラマ性があるような話がすごく好きになる節があるんですけど、はいはいはい、秋山くんは本当にピュアな男子高校生同士の恋愛っていう感じなんですけど、ちょっと違う、他のと違うのが平凡攻めかける美人受け、美人のヤンキー受けみたいなところがあって、はいはいはい、そこの秋山くんの描写というか、あのバックグラウンドとかの書き方がもう野原英子先生本当にお上手で、うん、私の癖にもうビビッと刺さってきてしまって、もうずっともう好きな作品ですね、こちらは。結構なんかこう世界にもちろん秋山くんの周りのお友達は出てきたりはするんですけど、うん、もうこの2人の世界がずっとこう濃厚に描かれていくなと思って、うん、でもなんかすごいこうほのぼのはしてるんですけど、なんかちょっとこう闇まではいかないけど、ちょっとこうなんか秋山くんで大丈夫なのかなみたいな思わされるところがあって。そうなんですよね。実はこの次に4巻まで続編があるんですけど、そこで結構秋山くんの家庭内の状況とか、はいはいはい、それに対して主人公の芝がどうやって関わるのかみたいなところがすごく細かく書かれてて、うんうんうん、この時間以降がすごく良いです。そうなんですね。、はい、なんかあれですよね、もともとこの秋山くん一巻だけが出てて、それからちょっと間が空いてまた連載が始まったみたいな。そうです、そうです。これも多分新装版の方でもともとちょっと違うものが出版されてた感じ。結構サイズも大きくって。あ、そうです、そうです、そうですね。これは玄海さんはいつ頃にお読みになられたんですか。これもう中
いつだったかな、大学生か、大学生の時に読んで、はいはいはい、私大学の時暇すぎてBL を買い漁りまくってた時期があったんですけど、はい、その時に出会った作品なんですね。はい、で、はい、まあ、秋山くんとその主人公の芝くんとの絡みもすごくいいんですけど、うん、番外編でその秋山くんの友達のともみちゃんっていう男の子が出てくるんですけど、はいはい、そのともみちゃんがその誰かとカップリングになるとかではなく、うん、単純にモブにずっと起こされてあの吐き下ろしがちなみにともみちゃんは、はい、私の癖である、はい、ちょっとアホの子金髪ヤンキーなんですよ。そうですね。でなんか女の子っぽい名前にちょっとコンプレックスがあってみたいな。でその秋山くんと芝くんがその付き合って、はい、そのともみちゃんたちをはじめとする秋山くんの友達グループの前で、はい、そのいたしてしまうっていうシーンがあるんですけど、うん、そのせいでイーディーになっちゃうんですよ。何見ても反応しなくなっちゃって。反応しなくなってしまうみたいな。はい、でもその夢とかでその逆にその自分が犯されてる夢とかを、はいはいはい、見るようになっちゃうっていう描写がすごくあって、はいはいはい、待って本当に可愛いって思ってしまってなんかちょっとそのアホの子が自分でもわからないうちにこうなんか侵食されていったりするのはすごいお好きなんですかね。すごい好きですね。あきちんとそのちょっと女装要素っていうか、はいはいはい、バニーでみたいなところがあったりして、うん、私はもうそれでもうド壁になってしまいました。この秋山くんは本当に全てのページが私の壁の作品になります、はい、ビッグラブな作品を最後に良かったですこれ撮っといて。ちょっと10話やっぱりこのメガハートはそれだけ大きな愛の証。愛の証は素敵ですね。ぜひぜひこちらも結構最初に出たのが今から10年前ぐらいの作品にはなるの で、ね、もしまだちょっとね読まれてない方はぜひぜひ限界さんのこうもう愛の詰まったなのでぜひ今回古きに読まれてみてはいかがでしょうか。はい、ということで本日は限界さんに10冊ご紹介いただいたんですけれども、どの作品もいやちょっと濃かったですねこの癖を集めていただいただけにそれぞれが濃いというか、はい、いや本当に思い入れ深い作品 もう始まりの書からもう最近のもう愛しに愛し抜いた作品をたくさん紹介いただけてよかったです。ありがとうございます。たくさんこちらこそありがとうございました。いや本当にねまだまだ実はもう紹介しきれなかったものもちょっと後ろの方に並べさせていただいてまして、ぜひちょっとあの動画の際にこちらもですね後ろも見ていただけると、こちらは本当なんか泣きながらあの外させていただいたこんなになります。もうぜひぜひちょっと限界さんをたくさん知っていただけるかと思いますのでぜひちょっと時間の都合であれだったんですけども見ていただけると嬉しいです。あの実は私チルチルさんを、はい、あのずっとあの漫画本とかを探したり、はいはい、その好きな作品を探したりするときに使わせていただいていて、ありがとうございます本当にいつもいつもあの、はい、インスタとか、はいはい、あと YouTube とかも拝見させていただいていたので、はい、あのお声がけいただけるなんてつゆにも思っていなかったのですごく今日嬉しかったのと、あとなかなかこういう癖を話す機会ってないので、はいそうですね確かになんですないのでもう今もう貯めてたものを発散しきれてすごく嬉しいです。あもう私たちもね限界さんとたくさんお話できて嬉しかったです。はい、で本日ですね限界さんにご紹介いただいた作品の詳細ページをチルチルのものをですねあの概要欄に貼っておりますのでぜひそちらからリンクをアクセスしてみてください。はい、でですね、限界さんの TikTok のアカウントをちょっと最後こちらにご紹介させていただきます。ぜひ TikTok の方もあのご覧いただけると、前編はこちらまでになります。後編もぜひぜひ見てください。それではバイチルー。